7分でわかる鳥取城の戦い。3、鳥取城を乗っ取った春継と同様は新たな城主を欲していました。彼らは吉川元春に城主としてふさわしい人を送ってほしいと求めます。求めに応じた元春は牛尾春重という人を送りました。春重は早速、羽柴軍に奪われた港と桐山城を取り戻すために動きます。港は問題なく取り戻すことができました。次に桐山城に向かいましたが、そこには羽柴水軍が駆けつけていました。羽柴水軍と戦った毛利軍は桐山城を取り戻せずに撤退。この戦いで春重は重傷を負い、とても城主を務められる状態ではなくなってしまいました。春継と同様は再び元春に城主としてふさわしい人を送ってほしいと求めます。求めに応じた元春は吉川常栄という人を送りました。1581年3月に常栄は鳥取城に到着し、春継と同様と共に織田と戦うことになります。